28日に行われた格闘技 1165 スーパーレッグ VS ホタカ有明アリーナのバックステージ映像が同大会を PPV で独占完全制中継したアベマの YouTube で公開された。メインイベントのワンキックボクシングフライ級タイトルマッチで王者スーパーレッグのベルトに挑戦するも判定で敗れたホタカ。ダメージが大きく試合後には救急搬送されたが、カメラは車椅子で救急車に移動しているホタカに対して解説の正人が激励するシーンを撮影していた。